私は明子、35歳の会社員。5歳年下の夫、隆と結婚して5年だが、子供はまだいない。なかなか子供ができず悩んでおり、しかも35歳と年齢的にも焦っていることから、不妊治療を検討しているところだ。知り合いの話でも、不妊治療で子供を授かった人が何人もおり、特に治療に対して抵抗はなかった。しかし、夫はそこまで子供が欲しくないようで、治療に対しても消極的な姿勢を示している。不妊治療？そこまでして子供なんか欲しくないよ。お金もかかるし、できないんならそれはそれで仕方ないよ。結婚前はあんなに子供を欲しがっていたのに、急にいらないと言われたことがショックだった。治療を行うには、夫婦で協力をしなければ意味がない。せめて検査だけでも一緒にしてほしいと言ったが、堅くなに断られてしまった。何より難色を示しているのは、夫よりも義母だった。聞いたわよ、明子さん。不妊治療を考えているんですってね。そんな治療を考えるなんて。あなたはうちの息子に何か問題があると言いたいわけ。どうやら夫は義母に不妊治療の件を話してしまったようで、私に苦情の電話をかけてきたのだ。そんなことはありません。不妊治療をしている人は周りにたくさんいます。ただ、一応基本的な検査をして、それからいろいろ考えようとしたんです。お母さんだって前から孫が欲しいっておっしゃっていましたよね。結婚以来、義母からはしょっちゅう男の子の孫の催促があった。夫は由緒正しい家の跡取りというわけではなく、義父はサラリーマンで義母は専業主婦。2歳年下の義妹は高校卒業と同時に就職したごくごく普通の家庭だ。それなのに妙に跡取りにこだわるのを見せるのはなぜだろうと、結婚してからずっと思っていた。孫は絶対に男の子よ。女の子は跡取りにならないから意味がないわ。いいこと、明子さん。必ず男の子を産みなさいよ。この話を最初にされたのは結婚式の時だった。話を聞いていた親戚たちの多くはドン引きしていた。まあ、子供はどっちでも可愛いから、そんな性別にこだわらなくても。この重くなった空気を変えるべく、すかさず夫側の親族がフォローしてくれたが、あなたには関係ないでしょ。これはうちの家族のことよ。よそ者が首を突っ込んでいい話ではないわ。こんな感じで突っぱねられてしまったので、これ以上フォローできる人はいなかった。そんな義母の言いなりなのが夫であって、まさに義母のコピーと言える。義母と一緒になって、いろんな人の悪口を言うので、あまり親戚からよく思われていない。ちなみに義父はおとなしく、義士は常識のある真面目な人。ただ二人とも義母が起こすトラブルには関わりたくないようで、何も言わず見ているしかなかった。いつも本当に申し訳ない。後であいつにはきつく言っておくから。義母がいないところで、いつも義父は謝ってくれる。きっと義父も優しい人だから、義母にはきつく言えないんだろうなと、心でそう思っていた。結婚する前までの夫は、義父のように優しく、私が悩んでいると寄り添ってくれるような人だった。そんな優しさに惹かれて結婚したのに、結婚してからその優しさを見せてくれることは一切なかった。それどころか、最近では嫌味を言われることが圧倒的に多くなったのだ。
お互い仕事をして大変なのは一緒なのに、家事は一切手伝わず、帰宅するなり服は脱いだら脱ぎっぱなしで、そのままソファーでごろ寝している。ちょっと、床に脱いだ服をそのままにしないでよ。脱いだら洗濯かごに入れてね。は？嫌だよ、めんどくさいじゃん。そういうのは女の仕事だろ？どんなに疲れていても、家事は女の仕事だからといって、手伝おうとしてくれない。これからの時代、男も家事を手伝わなきゃ、と言っていたあの言葉は、どこに行ったんだろうか。小さなため息をつきながら、脱いだ服を拾っていると、このワイシャツだけど、あさっても使うから、ちゃんとクリーニングに出しとけよ。え？あさって使うの？そんなの間に合うわけないじゃない。私も明日は仕事が忙しくて出すのは夕方以降になるもの。突然、今日着ていたワイシャツをあさって使いたいからクリーニングに出せと言うが、明日の夕方に出すのにあさってまでに用意するのは難しい。似たようなワイシャツはたくさんあるんだから、それを着ていけばいいだけの話なのに、どういうわけか、そのワイシャツに強いこだわりを示す。同じブランドのワイシャツはたくさんあるんだから、今回はそれを着ていってちょうだい。は？俺はあのワイシャツが気に入っているんだ。あれは俺の戦闘服みたいなものだよ。いいから用意しろ。しかし、どんなに騒ごうが叶えられないことだってある。お気に入りのワイシャツを用意できないことに腹を立てた夫は、いつものように私を無能な嫁だと罵ってくる。一家の主がやれと言ったことをまともにできないなんて。お前はどんだけ無能な嫁なんだよ。世の中の嫁はもっと夫に尽くしているぞ。恥を知れ。あさって用意してほしいのであれば、もっと早く言えばいいのに。なんでこんなことで無能な嫁という烙印を押されなければいけないのか、わけがわからず、腹渡が煮えくり返りそうだった。とはいえ、ここで言い返せばさらに機嫌が悪くなり、余計な言葉がどんどん溢れてくる。そうすれば、逆に抑え込むのが面倒なので、言いたいことはいろいろあるが、毎回こちらが大人になって謝る。その度に夫はいつもニヤッと笑い、次からは気をつけるようにな。なんて偉そうな言葉を言ってくる。なんでこんな人と結婚したのかと、最近そればかり思うようになってきた。それをさらに強く思ったのは、その後の出来事がきっかけかもしれない。週末私は、夫の付き合いで都内の病院に来ていた。最近行われた健康診断でいろいろ引っかかってしまい、再検査をすることになったのだ。一人だと心細いからついてきてほしいと言われ、一緒に病院へ行ったが、この日の待合室はいつもより混んでいた。まあ大きい病院ならそういうのはよくあることだと思うし、むしろスムーズに終わる方がラッキーだと思っている。私は本を読みながらのんびりと待っていたが、ったく、なんでこんなに混んでいるんだよ。ちんたら診察しているんじゃないのか。ちょっと受付に文句言ってくる。夫は短期なので長い時間待つことができないようで、受付に文句を言うと立ち上がった。ちょっとやめなさいよ。見たらわかるでしょ？混んでいるのよ。そう言って受付に行く夫を止めようとすると、そこにたまたま通りかかったおじいさんと夫がぶつかった。夫は何もないが、おじいさんは夫にぶつかった衝撃でバランスを崩してしまったのだ。あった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 。おじいさんは尻餅をついてしまったようで、お尻を痛そうに押さえていた。おじいさん大丈夫ですか？どこか怪我されていませんか？
本当に申し訳ありません。私は心配になり、おじいさんのところへ駆けつけたが、対する夫は面倒くさそうに舌打ちをしているだけ。自分の不注意でぶつかったのに、なんてふてぶてしい態度なのだろうか。ちょっと、おじいさんにぶつかったのよ。謝ったらどうなの？いつまで経っても謝らない夫に、私は怒り、謝罪を促したのだが。は？何言ってんだよ。ぶつかってきたのはじいさんだろ。それに前をきちんと向いていればぶつかることはなかったんだ。謝るべきはそっちだと思うぞ。自分は謝らず、逆に倒れているおじいさんに謝罪を促す夫。一連のやりとりを見ていた周りの人が、さすがに夫の発言には驚いているようだった。人にぶつかったら謝らないといけないことくらい子供でもわかるはずなのに。だが、周りが自分を軽蔑するような視線を送ってきたことにやっと気づいたようで、いたたまれなくなり、そわそわし始めた。さすがにこの流れで謝る気になったかと思いきや、夫は、そんなにいいこぶりたいなら、お前が代わりに謝っておけよ。とにかく俺は知らないからな。そう言って、どこかへ行ってしまったのだ。まさかこの空気の中逃げるなんて思ってもいなかったので、夫が去る方向を呆然と見送ることしかできなかった。おじいさんに精一杯の謝罪をすると、おじいさんからは、大丈夫。そんなに強くぶつかったわけではないから。それじゃあ検査の時間があるから失礼するよ。そして検査の予約時間がありますからと言われ、その場を去っていった。その後、夫を探すために電話をかけまくるが、話し中で全く出ない。30分くらい粘ると、ようやく夫が電話に出た。あんな雰囲気の中で待合室で待つのは嫌だと言い、車で待っていたそうだ。気まずくなるようなことをしたのは夫なのに。それからしばらくして、夫が診察に呼ばれたが、一通り検査をし、結果は後日聞くことになった。帰りの車内は重い空気が漂い、一刻も早く家に帰りたい。するとこの重い空気の中、夫は静かにこう言った。今日のことは母さんに伝えておいたからな。お前が大勢の前で、俺を笑い物にしたってな。何よそれ。自分がおじいさんにぶつかって謝らなかったんでしょ。誰も笑ってなんかいないし、なんで私のせいにされなきゃいけないの？理不尽すぎるわ。夫の発言に対し間髪入れずにそう答えたが、私の意見なんて全く聞いていない。なぜ私が義母から怒られないといけないのか。もやもやしたままハンドルを握る。帰宅してから10分後、案の定、義母が家にやってきた。家の玄関を勝手に開け、ずかずかと大きな足音を立てて入ってくる。聞いたわよ。病院で息子を笑い物にしたんですってね。どういうことか説明してもらいましょうか。ここで感情的になっても、相手はもっと怒ってくるだろう。そう思った私は、腹が立つ気持ちを何とか抑え、冷静に今日起こったことを説明した。一通り話を終えると、義母は顔を真っ赤にして、私にこう叫んだ。何よそれ。顔を見ないでぶつかってきた人が悪いんじゃない。それをフォローしなかったあなたにも落ち度はあるんじゃないの？公衆の面前で息子を笑い物にして、許せないわ。予想通り、義母は夫ではなく、フォローしなかった私を責めてきた。何をおっしゃってるんですか？ぶつかっておきながら謝罪の一つもしないなんて、子供でも謝ることはできますよ。それに相手を倒しておいて何も言わずに去るなんて、
私には考えられないですね。いつもは何も言い返さない私が珍しく反論してきたので、一瞬驚いた表情を見せたが、すぐにいつものように夫と一緒になって私を責める。本来なら一刻も早くこんな夫を捨ててやりたかった。しかし私には離婚に踏み切らない理由があった。今は兄夫婦が実家の両親と暮らしてくれているが、年を取り高齢になってきた。離婚すれば両親に迷惑がかかるのではと思い、とても踏み込むことができなかった。そんな私の気持ちを知ってか知らずかは、義母の隣で夫はニヤニヤ笑ってくる。結局、この時も私は自分が我慢すれば丸く収まると思ってしまい、最終的にはこちらが折れた。義母が帰った後も、私の心は晴れないままだった。おいおい、愛する夫が目の前にいるっていうのに、そんな暗い顔をするなよ。今からお前の好きなバラエティやるけど、隣に座って一緒に見るか？こんな時に優しさを見せているつもりなのだろうか。だとすればそれは不要だし、腹が立って仕方がない。いや、今日はそんな気分じゃないから見ないよ。夫は私が義母から怒られ、落ち込んでいるのだと思ったのだろうが、落ち込んでいるわけではない。ただやはり、これ以上夫婦関係を続けていくことに自信がなくなったのだ。それからしばらく私は帰宅しても淡々と家事をこなし、必要最小限の会話だけはしたが、こちらから話しかけることはほとんどなかった。対する夫も仕事が忙しいらしく、帰宅時間が遅い日が続いた。待っているのも疲れるので、ダイニングテーブルに夕飯を置き、チンして食べるようメモ書きも添えて、私は休むことに。夫的には自分が帰ってくるまでは私に起きていて欲しかったようだが、今の夫婦関係からしてそれは無理だと察したのだろう。特に何かを言ってくることはなかった。だがどんどん夫の顔色が悪くなるので、さすがの私も心配になってきた。顔色悪いけど大丈夫？もし具合が悪いんなら休んだ方が。思わず夫に声をかけた。大丈夫だ。ちょっと最近仕事が忙しいだけだよ。それだけ言い、いつもの時間に家を出て行った。しかし数時間後、私のスマホに知らない番号から電話が来た。最初はいたずら電話だと思い出ないようにしていたが、何度も来るので思わず電話に出た。電話の相手は夫の後輩の女性だそうで、夫が仕事中突然倒れたという連絡だった。倒れたという報告に私は驚き、すぐに病院へ向かった。病院へ着くと、夫は治療を受けている最中だった。倒れた時に頭を打ったようで、今は意識がないらしい。医師が言うには、倒れた原因は過労だそうで、数日間入院をすることになった。とりあえず私は義母に夫が仕事中倒れたことを報告。30分後、義母は病院へ到着した。相当慌ててきたようで、何も持たずに家を飛び出したらしい。その後、義母を追いかけるようにタクシー運転手がやってきて事情を説明。義母の代わりにタクシー代を支払った。また私は最近夫の勤務内容について気になることがあったため、会社に電話をし、上司の方に話を聞きたいと伝えた。なぜ夫が過労で倒れるほど働いていたのか、妻としてきちんと確認しておきたかったからだ。たかしくんは大丈夫ですか？救急車で運ばれたので心配していたのですが。上司から夫の体調を心配する言葉をいただいたので、
私は、夫は治療中だが、命に別状はないことを伝えた。そしてその後、夫のことについて上司からこんな話をされた。高志くんですが、普段から勤務態度は立派だとは言えません。今は取引先に大変無礼なことをしまして、その後の処理で大変なんです。おそらく、降格と転勤は免れないでしょう。それから、奥様に直接お伝えするのも申し訳ないことなのですが、うちの経理担当の早苗という女性なのですが、その子とやけに仲良くしておりまして、社内でも浮気しているんじゃないかと噂になっているんです。仕事も真面目にやっていない上に、ミスの責任を取らされて降格と転勤。その上、同じ会社の女性と浮気だなんて。ショックで目の前が真っ白になってしまった。その話を聞いている間、義母も親戚に夫が倒れたことを説明。驚いた親戚はすぐに病院へ駆けつけてくれた。頭を打っているとのことで、もし後遺症が残ったらどうしよう。最悪目を覚まさなかったら。悪いことばかりが頭の中をぐるぐる駆け巡った。しかし、治療の甲斐があり、それからしばらくして、夫が目を覚ました。ここはどこだ？俺は一体。起きたばかりで頭がぼーっとしていたのか、あたりをキョロキョロ見回していた。あ、高志、起きたのね。よかったわ。夫が目を覚ましたことがわかると、義母は安心して涙を流し始める。よかったね、高志くん。仕事中倒れたらしくて、後輩から連絡があったんだって。お母さんから聞いたよ。仕事忙しかったんだって。帰宅時間も夜中だって言っていたし、無理をしたんじゃないの？親戚が夫にいろいろ話しかけていたが、夫は後輩が電話をかけたというところで、妙にそわそわしていた。夫が目を覚まして少し経った頃、私は夫がいる病室に戻った。義母と電話を終えてから今までずっと、夫の会社と電話をしていたのだ。遅かったじゃない。何をしていたのよ。高志が今目を覚ましたのよ。義母にそう言われたが、私は何も答えることができずにいた。いつもなら、私が何か返事を返していたが、病室に戻るなりずっと黙っていたので、いつもと何か違うと察したのだろう。それ以上、何も言われることはなかった。夫が目を覚ましたことを伝えると、すぐに先生が病室に入ってきた。検査の結果、血液検査の数値が悪くなっていたので、しばらく入院することになった。こんなにやつれて本当にかわいそうに。この子は我慢強い子だから、家でも会社でも無理を強いられてきたのね。なぜか義母は、私の顔を見ながらそう言ってきた。これではまるで、入院した原因が私だと言っているようなものだった。まあ、いろいろ大変だと思うけど、入院中はとにかく体を休めてね。周りが夫を見て気を使うような言葉をかけていく。するとそれをいいことに夫は私の方を向き、こんな言葉をかけてきた。今聞いただろう。俺はしばらくベッドの上での生活になるわけだ。普段お前は家のことをせず、俺に頼りすぎた結果こうなったんだ。しばらく身の回りの世話頼むよ。何を言っているのかとっさに理解できず、呆然としていると。まあ、やっぱりそうだったのね。仕事をしている夫に家事までやらせるなんて。あなたはいつも家で何をしているのかしら。あなたのお母様は一体どういうしつけをしてきたのかしら。
たかしがこんなになるまで。義母の言葉を聞くと、周りにいた親戚も私の方を向き、本当にそうなの？もしかして全部たかしくんが？なんて言葉をこぼし、軽蔑したような目でこちらを見る。まるで本当に私が家で何もしていない人のような言い方だ。周りが自分の味方をしてくれることをいいことに、夫もニヤニヤしながらこちらを見ているだけ。その言葉を聞いた途端、私の中で何かが切れた。そして、今まで夫にされた数々の嫌がらせも怒涛のようによみがえる。怒りで震えてきた私は、手にしたポカリのキャップを開けると、親戚の前にもかかわらず大胆な行動に出た。勝手なこと言わないで。いつも何も助けてくれないのはあなたじゃない。絶対無理。離婚する。そう言いながら、夫の頭にポカリをかけた。突然のことで何が起こったのかわからない夫は、呆然としているだけ。これを見た義母も親戚も、開いた口が塞がらない。冷たい！おい、急に何をするんだよ！突然来た冷たい感覚に驚き、大きな声を上げる。私がこんなことをするとは思ってもいなかった義母も驚きの声を上げ、濡れた夫の髪や体を手持ちのハンカチで拭き始めた。ちょっと、なんてことをするの？たかしくんは病人なのよ。そんなことをするなんてありえない。やっぱりひどい嫁だったのね。親戚は夫をかばい、義母は真っ赤な顔をして怒っている。そうだ。こんなことをして、ただで済むと思うなよ。この間も、俺が老人を突き飛ばしたとか、やってもない罪をすりつけてきたよな。お前から慰謝料をたっぷり取って離婚してやる。先日病院で起こったトラブルの件を突然口にしだした夫。それは、夫がおじいさんにぶつかって謝らなかったのが原因ではないのか。それなのに、本当に私が夫に罪をすりつけていると思ったのか。親戚も私のことを人でなしと言ってくる。なんでこんな目に遭わなければいけないのか。私は一体何をしたのか。悔しさで涙が溢れ、ここから飛び出そうと思ったその時だった。もしかしてですが、あなたたちはこの間の。あの時のおじいさん。突然隣のベッドとの間のカーテンが開いた。夫の隣のベッドには、あの時夫がぶつかったおじいさんがいたのだった。社長、こんなところに入院されていたんですか？突然親戚の一人が、おじいさんのことを社長と呼んだ。ああ、そうなんだよ。また持病が悪化してしまってな。まあ、大したことはないんだよ。少し入院すれば大丈夫だろう。私はてっきり、あの時倒れた衝撃で、どこか具合が悪くなったのではと心配してしまった。しかし幸いそうではなかったようで、ほっと胸をなで下ろす。そして、ちらっと夫を見ると、さっきまで顔を赤くして怒っていたのに、今度は青い顔をしながらうつむき、なるべくおじいさんと目を合わせないようにしている。すると、おじいさんの目が一瞬笑った。ところで何かトラブルになっていたようだがどうしたんだい？おや、そちらにいらっしゃるのは。この間私にぶつかってきて謝りもしなかった方と、私のことを一生懸命介抱してくださった心優しいご婦人ではありませんか。おじいさんが大きな声でそう言うと、親戚はびっくりした顔で夫の方を見る。社長、どういうことなんですか？もしかしてこの前おっしゃってた、ぶつかってきたくせに倒れた人のせいにしたっていう。
大人なのに謝罪の仕方がわからない残念な男ってまさか。するとおじいさんは、その親戚に対して、当時の様子を詳しく説明し始めた。周りにいたもう二組の入院患者さんも、いつの間にかカーテンを開けて、こちらの話を聞いていた。時折、おじいさんが私に状況を確認するように話す。その時、夫も義母も私の目を見て、何やら訴えかけてきた。私に助けを求めているのだろうか、この場でおじいさんが言っていることを否定して欲しかったのだろう。はい、おじいさんがおっしゃっていることで間違いありません。そんな二人の願いを無視し、私ははっきりとおじいさんが言ったことに間違いありませんと伝えた。ついでだが、あの日家に帰った後、義母から言われたこともすべて話した。ぶつかって倒れた方を助けず、謝りもしないなんて。一体どういうことなんだ。打ちどころが悪ければ大怪我だってしていたんだぞ。人としてあるまじき行為だ。親戚から責められ、二人はしょんぼりしながらうつむいている。あの二人が怒られてしょんぼりしている姿なんて見たことがない。この光景に吹き出して笑いそうなのを必死にこらえる。さらに一人の親戚が二人にこんな言葉を発するが、これがまさか二人をこれから地獄に叩き落とすことになるとは、私も全く想像していなかった。こんな非常識な奴らだと思わなかった。私はこういう冷たい奴が大嫌いなんだよ。お前たちとは絶縁し、今まで行ってきた援助も切らせてもらう。当然だが、今住んでいる家も出て行ってもらうからな。そう言われると、義母は慌てた様子で親戚に歩み寄り、それだけは困ります。あなたたちに援助してくださらなければ、うちはやっていけません。どうか考え直してください。半泣きで訴えるが、親戚の気持ちが変わることはなかった。どうやら昔、夫は大きな怪我をしたらしく、一時期生活が苦しい時があったそうだ。義母は親戚中に連絡し、何とか助けてほしいと頼み込んだそうだ。親戚の人はみんな優しいので、周りの人も放っておくことができず、土地を管理している人からは家を、他の人からは毎月お金を援助してもらっていたそうだ。そんな恩があったのにもかかわらず、義母の態度は相変わらず傲慢で、周りもそろそろ限界だったようだ。まさかこんな形で援助を切られることになるとは思わなかっただろう。ほら、アキコ、お前も何をしているんだ。このままでは俺たちの生活が変わるかもしれないんだぞ。母さんたちの家もなくなっちゃうんだ。かわいそうだと思わないのか。一緒になって援助をしてほしいって頼んでくれよ。夫も必死になって親戚に頭を下げているが、正直私がここまでする義理はない。どうして？これから離婚する相手のことなんて正直どうでもいいから。離婚？おいおい、あれは冗談で言ったことで本気にするなよ。夫は笑いながら言うが、目が必死な感じだった。もはや病室の空気が異様な状態となっている。さらに私は追い打ちをかけるよう、さっきの上司の言った言葉だ。そういえば、さっき上司の方が教えてくれたわよ。あなた取引先の人に大変失礼な態度をとって、降格と転勤なんですって？あなたがいなくなったら、早苗さん悲しむわね。早苗さんの名前を言った瞬間、夫は目を大きく見開いて驚いた。なんでそんなことを知っているんだ。別に彼女と遊びであって本気じゃないというか、どこまで知っているんだ。もはやパニックになっており、夫の方から浮気をしていることを暴露してきた。病室の空気は完全に冷え、夫を見る親戚の目が完全に軽蔑しているような目だった。
ちょっと、たかし。あんた浮気なんてしていたの？一体何をやっているの？信じられないわ。息子が浮気していたことにショックを受けた義母は真っ青な顔をしていた。違う、俺は本気じゃない。アキコ、信じてくれよ。俺にはお前だけなんだよ。青い顔をしながら必死に訴えてくるが、もはや夫のことを完全に見損なっていた。私もね、あの時助けなかったあなたを心底見損なったの。人間、ああいうところで本性出ちゃうよね。子供ができる前に分かって本当によかった。何を言われても、もう夫を信じることができないし、ましてや再構築する気なんてこれっぽっちもない。おじいさんに挨拶をし、病院を後にした。私が出て行った後、すべてを聞いていた義父が鬼の形相で怒っていた。義父は私に何度も謝罪し、慰謝料は必ず夫に払わせると言ってくれ、引っ越し費用も全額出してくれると約束してくれた。引っ越しが無事に終わってから2週間後、義父が私に電話をかけてきた。ようやく夫が離婚届にサインをしてくれたそうだ。ずっと離婚したくないとダダをこねていたが、義父と親戚が説得し、しぶしぶサインをしたそうだ。後日、義父が実家宛てに郵送で離婚届を送ってくれたので、私はそのまま提出。無事に離婚届は受理されることとなった。ちなみに、夫と仲良くしていた女性だが、その後更新所で調べてもらったところ、夫との浮気の証拠がたくさん出てきたので、早苗という経理の女が夫の浮気相手ということで確定した。夫より10歳も若く仕事もできるため、多くの男性社員から人気があるらしい。しかも夫は出張と上司に嘘をつき、彼女と一緒に浮気旅行をしていたことも分かった。またこの出張で会社の経理を不正に利用していたことも発覚。経理課という立場を利用し、会社の経費を不正に利用することはとても悪質だ。しかも、夫だけではなく、社内の複数の男性社員とも浮気していたことが分かった。浮気相手の女には、夫との浮気に対する慰謝料をしっかり請求した。そして二人は、他の社員から白い目で見られることが耐えられなくなり、自ら退職。その後二人は別れたそうだ。どうやら女も夫のお金目当てだったそうで本気ではなかったらしい。てっきり自分のことを好いてくれていたと思っていた夫も、彼女の思わせぶりな態度にショックを受けたようだ。しかも本命の男がいたらしく、その男の家に転がり込んでいるそうだ。その後、義両親も離婚し、義父は義妹に誘われて一緒に暮らすこととなった。義両親が住んでいた家も親戚に返したので、二人が住む場所はなくなった。さらに、今まで援助していたお金も親戚から返すよう求められたので、私への慰謝料を含めると、軽く数百万円は超えるだろう。何度か元夫が電話をかけてきて、慰謝料はなかったことにしてほしいとか、反省しているからもう一度やり直そうという電話が来た。今回のことで、母さんもだいぶ参っている。今度こそ三人で仲良く暮らそうよ。当然だが、元夫の言う言葉は一切聞き入れなかった。自分が下手に出ているのに、私が全然言うことを聞いてくれないことに腹を立てた元夫は、突然、義母と一緒に私の実家へ来た。そこでなんと二人は、娘の育て方が悪いとか、嫁は私たちの家族になったのだから、うちに尽くすべきだとか、自分勝手なことばかり並べてきた。そんな二人を見て私の母は、大切な娘をこんなろくでもない奴のところに行かせられないとはっきり伝えた。義母は怒り出し、目の前に置かれたお茶を母に向かってかけた。ほら、あんたの娘も息子に対してこんなことをしたのよ。
どう？気分悪いだろ。なんて笑いながら言ってきたのだ。幸い、湯飲みに入ったお茶は冷めていたので、やけどしなくて済んだが、入れたばかりのお茶なら、大変なことになっていた。兄はすぐ警察に通報し、駆けつけた警察官に事情を説明。暴行罪として警察署へ連行された。なんであんな人と結婚してしまったんだと、ますます本性を見抜けなかった自分に嫌気がさした。当然だが今回の件は被害届を提出。もともと兄は二人が突撃してきた時からスマホで音声を録音していた。この音声を弁護士さんに聞かせたところ、今まで私に行った嫌がらせと母に対する暴行罪と2件分の慰謝料を請求することになった。いくら元夫が役職手当をもらっていたとしても、借金の額が大きすぎるため、生活していくことは困難になるだろう。何度も親戚に助けを求めたが、もはや二人を助ける人は誰もいなかった。こうして二人は、築70年のお風呂もついていない狭いアパートへ引っ越し、隙間風がすごく、壁も薄いため、隣の住人からはうるさいと、毎日のように苦情が来ているんだとか。精神的に追い詰められ、この短期間の間に二人の髪は白い面積が増え、すっかりやつれてしまったそうだ。一方の私は、元夫から慰謝料をもらい、そのお金で小さなアパートを借りることにした。夫とのことはショックだったが、早く忘れたくて気分転換を兼ねてテニススクールへ通うことに。そこで出会った男性と1年間の交際を経て結婚。再婚できただけでも幸せなのに、一緒に暮らしてすぐに妊娠が発覚したのだ。元夫とは5年間も一緒にいたが、一度も妊娠することはなかった。あくまでも私の憶測だが、もしかしたら元夫や義母のストレスが原因で妊娠することができなかったのかもしれない。何にせよ、妊娠できたことは本当に喜ばしい。これから慣れない育児が始まって大変になるが、私たち夫婦で力を合わせ、生まれてくる我が子を幸せにしてあげたいと思う。